釣りたいん。存在感はかけてる。この下も下。余ってる下も火が入ってる。ああ、本当だね。はい。あ、絶対噛まれた今。はい。これも軸やな。かゆっ。かゆっ。
タイっぽいかな。効かない。これよりか。うわぁ。風の手が逆になったね。完全に逆向いた。でっか。トラックや。天気予報通りやな。ないかな。タイっぽいな。サバが来たね。サバが来た。いいじゃん。
でかいのいないかな。よし、おい。よいしょ。うん、閉めていいよ。よし。
ايش ضرب اي
カラすごいな。よいしょ。おつん。で、蚊がいるよ、いっぱい。蚊がいっぱいいるからね。ああ、全部。全部浮いちゃった。よいしょ。閉めるか。